ズトピア多めカフェ。こんにちは、すみとふっくんです。今日はあなたの子は、この壁を見た通り、ズートピア多めカフェになります。イエーイ。なんかどんなになってるか楽しみ。レッツラーゴー。これはアクリルチャーム。アクリルチャームですね。ランダム4種類。私この中だったらこれかこれが欲しいな。これかこれ。これはなんだ、エコバッグです。すごい、結構大きいね。あ、可愛いじゃん。裏はフェニックがゾウに化けてる。ニックです。来て飴。飴だ。これ本当の飴。これ、なんか、配ってたね。食べたい。ずいぶん大きい。これやるな。これ、マグネットですね。見て。いろんな芯がある。うわー、マグネット。いろんな芯があるマスクケース。今使えるね、これ。いろんな芯がある。透明なんだ、これ。すごくね。透明のマスキングテープってすごい。あ、これかわいい。これ知ってます。はい。あ、タオル、かわいい。もふもふしてる。あ、これいいじゃん。これかわいいじゃん。ほら。欲しいな、これ。これ CD？ あ、ズートピアの大きな芯が入り口じゃなくて。緑、いきます。うわ、雲だよ。真ん中にアイドルがいます。アイドル。グッズコーナーだ、これが。え、これよりもこれ良くない？こっちの方がすごいよ。これいいね。メモ帳とかいいじゃん、結構。中もね、柄がいっぱい入ってる。これ全部違うのかな？全部違うじゃん。予約した人はこの間ね、1枚プレゼントされます。これ、ね、やっぱいいね、やっぱ3000円以上の代理で。いずれと？あ、これ行ったこと。これ行ったことあるね。トイストーリー4も行ったことあるね。行った。はじめにはこちらです。俺のカレーだね。食べて。ゴー。俺だと思ってた。これ本編であったよ。これ本編であったお一人様人参が再現されてあるっていいよね。おお、どれやっか。本物の人参かな。こういうのも欲しい。お、私はね、カムちゃんが好き。カムちゃんが好き。カムちゃんかな、巻き物。これどれ着ても嬉しいね。これも一応氷なんですよね。大丈夫なの？私が凶暴になり。かわいいよね、これ。スイカウォーターで、ね、これ見て、周りにあるこの塩をつけて食べるっぽい。うまそう。よし、今回は、実はスミリだけアクリルチャームにしてみました。開けるよ。グッズ紹介していきます。よいしょ、出た。お、やったー、やったー。私ね、これがね、いいって言った。これを買うなら一緒にこれがいいなって思ってて。あれじゃん、あったあった。キャンディー、あったあった。いいじゃん、アクリルチャーム。そろっちゃったね、それが。じゃあ次、マグネット行こうぜ。マグネットはまあ、どれ着てもよかった、絵柄見たら。おーおー、いいやつ着てた。せーの。お、スミレのあれやん、なんだっけ。よくない、全部タイトルみたいな、なんか全員集合じゃん。全員集合。あ、ハムちゃんたちも来た。これ一番いいよ。これが一番いいよ。いただきます。いただきます。入れちゃっていいのかな。よし、入った。飲むね。もしかしたら凶暴になるので。うまい。はぁ
香りが多すぎてダメだよ。お、甘い。一口交換。どうぞ。うまい。はい、来ましたよ、私の。これシルバーになってお持ち帰りできるそうです。せっかくだから貼ろっか。今日から警察よろしくお願いします。お野菜たくさんです。一つかみ取ってこう耳にします。たこくんのバーガー来ました。これいいね。フィニック、フィニックだね。バーガーを掴むときに汚れないようにこれでね、こう持つ感じで耳を抜いてせっかくだからこれ入れよう。かっこいいねこれ。ちょっとスパイシーだから食べれるから、ちょっとこうやってグラムアート。パンしか食べてない大きくて食べないよ。うん、なんか優しい味のハンバーグ。お肉なの。あ、これね、お肉なんですけど半分ぐらい大豆だね。大豆ミート。え、すごい。やりやすかった。なんかこれ鶏肉と半分が大豆らしいです。もう思いませんね、これすごい。お肉の味しかしない。出来上がり。切れないよね、急に。わかるかな、みんなで。薄エメラルドグリーンって感じです。じゃあまず眉毛で、ね、チケチケして食べたい。おいしい、これ、うん、これあんまピリッとしない。子供でも食べれるよ。やばい。え、どんどんさ、青くなってね。一食あたり4分の1を目安にお召し上がりください。4分の2で。よし、食べましょう。でかい、アイスキャンディーだ。でかい、でかい、めっちゃでかい。おいしい、甘い。いちご匂いかな。もっと羨ましくなった。私も早く食べたい。よし、食べた。ドドン。でかすぎない？かぼちゃにしてもオクラにしても人参にしても全部大きい。